時の思いだったりタイムとか大会とか場所とか気持ちとか全てのレースに紐づいてるので割と全部しっかり記憶に残ってるかなと思います。もちろんやれることはたくさんありますし、やれないことなんて絶対ないとは思うんですけど、でもそこで区切りをつけたので開放感はあるかなとは思います。はい、まずはワクワクスポーツ教室をやはり現役の時は競技優先でやらせてもらってたのでできなかったことがたくさんあるので、そういうものを含めて活動をしていきたいなというふうに思います。一緒にやってる選手とか子どもたちがどうやったら良くなるんだろうなっていうのは多分ずっと日々考え続けなきゃいけないですし、それが自分だったのが相手になるだけで、多分そこのモチベーションというかそこの意識は多分ずっと変わらないだろうというふうにはすごく想像しています。もう感謝しかないですでも、まあ、今後も全くこの陸上界からいなくなるというわけではないとは思うので、今後とも陸上界全てに対して応援していただけたら嬉しいなと思います。今日まで長い間応援してくださってありがとうございました。今後とも引き続きよろしくお願いします。